い、おはようございます。株式会社アイスタイル代表取締役井上慎也でございます。本日もこちらの本からお客様の Q&A をお届けさせていただきます。本日のお客様からのご質問は、工務店ではどんな断熱材が主流ですかというご質問です。多くの工務店が発泡ウレタン断熱材を採用しているように思います。その場合の施工は発泡ウレタン材を吹き付け、現場発泡させることにより極力隙間をなくすという考え方がベースです。それでも、吹きムラによる厚み不足などは、散見されますが、専門職である断熱業者が施工をするので、施工指導や取り決めをしっかりしている工務店なら施工自体は大きな問題は、少ないように思います。そうではない場合には結構指摘は多いですが、ただし断熱材の透湿抵抗や配管周りの断熱材による電線放熱の不具合など問題はありますので、きちんと安全を検討、確認した上で断熱工事を実施しているかどうかは要確認です。単に断熱の目安となる給値や断熱材料の性能、あるいは気密の目安となる地域だけを気にするのではなく、施工でどのような点を注意しているか、施工管理をどうやっているか、なぜその断熱材を選択したのかといった部分まで深掘りして、質問した上で納得する説明をしてくれる工務店を選ぶのがいいと思います。本日もね、市村先生ありがとうございます。そうですね、大手ハウスメーカーではね、繊維系の、充填断熱材、グラスウール、ロックウールを使っているところが多く、工務店の方はですね、やはり、簡単に、気密が、取れるということで、ウレタン発泡を使っている工務店が多いと思います。それぞれにですね、メリット、デメリットがあると思いますので、気になる、工務店さんがどういった理念でね、家づくりをしているかっていうのをお話を、するのがね、いいんじゃないかなと思います。兵庫県ではですね、コロナウイルス感染拡大防止のために緊急事態宣言が5月末まで延長されてしまいましたが、アイスタイルではね、日頃からたくさんお客様を集客するのではなく、1対1の、個別対応で丁寧にお客様をおもてなししておりますので、コロナウイルスが社会問題になってから反対にですね、おうち時間が長くなったということで、アイスタイルのね、YouTube であったり Instagram、Pinterest とかですね、いろんなものをね、ご覧になっていただきまして、ゆっくりしているね、このタイミングで家づくりをね、スタートしたいということで、ご要望をいただきまして、今ですね、スタッフが楽しくお客様のですね、思いを、形にするために、楽しくサポートをさせていただいております。家づくりね、興味のある方は、ぜひ YouTube にアップしておりますロングライフを実現できる家づくりセミナーで、正しい考え方、正しい知識を、学んでください。家づくりに対する正しい物差しができると、いろんなね、工務店さん、大手ハウスメーカーを回ると、本当ね、面白いです。お役に立つ情報をスタッフといろいろとね、配信していきますので、楽しみに YouTube、Instagram ご覧ください。本日ね、YouTube 担当の、鳥取が、上げてる YouTube ね、遠赤外スーパーラジエントヒーターと IH クッキングヒーターでね、すごく、分かりやすく、動画をね、アップしておりますので、調理器具をね、何にしようかなっていう形で、ご検討の方は、女性のですね、悩みをね、悩みというかね、問題を、解決する、素晴らしい動画になっておりますので、ぜひ鳥取の動画も楽しんでください。アイスタイルでは、ご用意いただいたお客様に一年中心地よい住環境をお届けするために、毎日の何気ない暮らしがね、おおらかに笑顔で楽しく暮らせるように、断熱材を吟味して、それぞれのメリットデメリットも理解した上で、選定しております。基礎には、コンクリート用のね、ピンク入れをしたアクアホームネオを、45ミリ充填しております。また、壁にはですね、セルロースファイバーを一粒米55キロ充填しております。
また、機密をですねしっかり取るために、上等後住宅業界の常識の防水紙は使わずに防水塗料ガーデナーを使っております。窓周りまた耐力壁のつなぎ目もねしっかりとジョイントテープで押さえながら施工しておりますので、雨水の侵入を防ぐだけではなく気密もしっかりと取れております。また雨水は通さないんですよね、透湿はしますので壁内結露の心配もございません。ロングライフを実現するために、ひと手間を楽しんでお届けしております。また屋根断熱にはセルロースファイバーを250ミリですね、一流で55キロ充填しております。冬場には、暖かい空気はね軽くなって上に上がっていきますので、小屋裏のね平均温度は約30度あると言われておりますけども、小屋裏での、結露の心配もございません。夏も涼しく冬も暖かいお家をお届けしております。また、アイスタイルでは内村先生がね一番大切だって言われている現場クオリティを優先順位一番としておりますので、年間お引き渡し棟数を15棟以上しないことを決め、また施工エリアもお引き渡し後ですねしっかりと、ね、アフター訪問できるように飯田スタジオから車でね半径1時間という施工エリアに限定していい家いい暮らしをお届けさせていただいております。スタッフもですね協力業者会 IU 会の皆さんもひと手間楽しんでお客様の思いを形にしておりますので、目に見えないところをね大切に家づくりをしておりますので、ぜひ、皆さんにね構造を見学していただきたいなと思っております。現在ですね、姫路市亀山 Y 様邸、小野市 I 様邸、姫路市東今宿 M 様邸、そして姫路市玉手 D 様邸が、着工しておりますので、構造見学をご希望の方はフリーダイヤル 0120-66-4190 へお気軽に、お電話ください。はい、いかがでしたでしょうか。本日も皆様のお役に立てたでしょうか。お役に立ったね情報にはこちらのいいねマーククリックお願いいたします。本日も最後までご視聴ありがとうございました。